始まったね、カナの試合。うん、この試合ちょっと私でも予想できないかも。へえ、ソフィアでも予測できないんだ。うん、なんて言うんだろ、お互い戦ってはいるんだけど。やる気がない。カナはいつも通りだけど、あのロイドって人、カナよりまだ軽いっていうか。読めない人ってことか。あの人はいつもそうですよ。あ、バハートさんこんにちは、1回戦突破おめでとう。ありがとう、でも次は1回戦みたいにはいかないかな、どっちが勝ち上がっても。あなたがパトの方にキスしたってこ。見てたよ、まさかライバルがあんなに大勢いると思わなかったよ。でもそれでこそ、張り合いがあるってものだよね。へぇ、じゃあ今ここでキスくらいしたらいいのに、私ならできるよ。やめろソフィア、変に煽るな。いや、つか、素で言ってるんだ、この精神年齢小学生ね。うん、どうせならパトくんから来てほしいな。いや、ソフィアの冗談だからさ、気にしない。パト、ここは男を見せるところだよ。どうせならばハートちゃんとリコにして何でも言うこと聞くようにしちゃえ。わぁ、やりすぎちゃったー。今ちょっと不愉快な感覚があったんだけど。それよりこの人何なの、カウンターを狙ってこない、完全に主義に徹してるから隙がない。むやみに狙わないか、それでどうする。まずはあのオーラが、乱れ一つない、それでもってすごく硬い、あれだけで鉄の壁でも殴ってる感じだよ。オーラにはオーラを、別にオーラは万能じゃない。微発想だ、だがこの程度の火力なら問題ないぞ。ノイズ。気力なんていらないよ、オーラの波長を崩すか、調和したらいいんだから。なるほど、オーラで壁を作ってもそんな抜け道があるのか、参考になる。なら CG に主役に入らないとだな。もう対策できた、次見せてくれ。対応早すぎでしょ、知ってたの。なら次に追尾はダメだな、まだ距離を置いて観察しておかねえとな。来たよ水か。弾けろ。ただの水かと思ったら、少し改造されていた、気づかなかったら切り刻まれていたな。なるほど、思った以上にできる、これなら能力を使っても大丈夫そうだ。さて、品定めの時間だ。元素支配、トルエン支配。さて、科学の時間だ。少しでも認識と対策をしくじると死ぬぜ。トルエン、強い属性の物質で、蒸気吸入をすることで強い吐き気、重度の症状だと脳障害を起こす。まずは吸引率が高いこの蒸気を吹き飛ばす。正解、発色じゃないか。なら次はどうだ。元素支配、バトラコトキシン支配。すぐに距離を取ったか。バトラコトキシンは生物から生成される神経毒、1mg で120人分の致死量を持つ強力な毒。操る異常触れるだけで感染させるくらい容易そうだしね、距離を取らせてもらうよ。正解。クールじゃないか、まさか特性だけではなく、その使い道まで視野に入れて対策するとはな。合格だ、ならお前になら全力で能力転嫁できそうだ。元素支配。複合性元素融合解。本来不可能な元素、デタラメな化学式を用いて戦う俺の本来の能力の使い方だ。なるほど、つまりは頭脳戦ってことか。かな、ちゃんと修行の成果が出ていますね。はぁ、あ、私にとって一番嫌な修行だったわ。ほう、それはどんな修行だったんだ、せっかよ。なんてことはないですよ、能力向上のために知識を教えただけです。体を鍛えるなら肉体を鍛える、オーラを鍛えるなら精神を鍛える、能力を鍛えるなら知能を鍛える。おバカさんでは能力、特に支配なんて扱いませんからね。ねえ、せっかちゃん。どうせ一番バカですよ、一番脳筋ですよ。なるほど、それをカナの次元世界の中で確か5年という時間の中にいたんだろう。どれほど勉強したんだ。3年。しかも毎日。各自の能力に合わせて私が全部学習カリキュラムを作って教えたんですよ。ちなみに、次元支配、系はソフィア以外全員持っていたので、共通でしたよね。最低限地球と太陽系にある物質とその配合式くらいは理解しておけって。無理に決まってるじゃん。ですが支配系能力は、その能力について理解していないと使えない、から知っておかないと扱いませんからね、名ばかりの支配者ですよ。カナとハクは覚えがすごく早かったんですけどね。なるほど、おバカな石化とおバカな主様は理解できなかったと。いいもん、私の原子は知識なくても消すもん。知識がないから見境なく消すんですよ。反省して早く覚えてくださいよ、まったく。とりあえず能力線は問題ないですよ。どんなデタラメな化学式で生まれた物質を扱おうか。カナの能力の前では無意味です。じゃあ、私も能力線で挑むよ。自然秩序支配、正方なる自然の摂理。狂った自然法則を強制的に排除する。あと不自然に存在する物質も私が設定する範囲内で削除する。つまり今この環境の中であるはずがない物質は全部無力化する。
ッチのないところに煙は立たぬ。つまり火がないんだから煙が立つのはおかしい。だから削除ってね。自然支配アンチクラゲチ行け。なるほど、相手は俺の元素支配の15巻を持つ能力者か。厄介だな。次は何だ。今度は俺がしっかり観察しろ。間違いなく劣勢の状況だからこそな。発動な、今だ。ああ、決まってたぜ。ここまでラッシュを受けたのは久しぶりだ。現場には出ないとな。お前の能力を見てひらめいたぜ。感謝する。俺の元素支配でお前の能力の元素を生み出して中和してやればいい。そうすれば無効化できるってな。さすがに東野のところの教授みたいに衝撃まで全部はできないから、そこはオーラで固めるしかなかったがな。さて、いろいろ見定めたし、そろそろ反撃させてもらおうかな。まさか私の一撃を全部自分の技術に取り入れたっていうの？なんて学習能力。このままだと私の技全部対応されてしまう。構えなくて。上から、その構えは下半身がだら空きになるんだよ。誘い受けって知ってるか。ここまで隙を見せられたら少しは疑え。ほら、せいでみろ。期待してみろ。俺にお前の可能性を見せてみろ。お前の可能性はどれほどのものか見させてみろ。ここから覆してみろ。お前という存在がどれほどのものか俺に見せつけてみろ。すごいな、鎌が全く歯が立たない。いや、全部初手から対応されてしまってるんだ。殴らなくてもいいじゃん。バハートさん、体調はどう？大丈夫。初ってこんなにドキドキするんだね。そうだ、ロイドさんっていつもあれくらい強いの？はい、一度見た技、受けた技は二度は通用しないかな。全部対応してくるし、自分に取り入れれるものはそのまま自分の技術に全部取り入れるから。すごいね、それ、なら一度戦ったらもう勝てないんじゃ。かもね、私もまだ一度も勝てたことないから。バハートさんでも勝てない。もう、一度キスした仲なのに、さんはやめてよ。ソフィア、後で覚えてろ。ダメか、能力でも使ってくると思っていたんだがな。体術部、オーラはお礼か、能力はお礼以上だが、それだけではな。話して。自分でどうにかしてみろ。さて、どうする？全部対応できるならやってみたらいいんだよ。能力か、オーラの力でだと。筋力が全然ない。もしかして、それをごまかすためにオーラ技術が高いのかも。なら自分と人格はなしだ。このまま押し切る。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。